皆さん目的と手段というのをこう本当にきちんと捉えてほしいなと思うんですけど、2年後カナダ旅行に7泊8日の日程で行くとするじゃないですか。これ企画力にもつながりますよ。だから何度も言いますけど、できるかできんかじゃないですよ。行くか行かないか、やるかやらないかで決める。だから行こう決めるのが全ての出発点です。だから企画もそうです。これをやる、整える、こういう状態にする、決めるってことです、でそれが目的になりますね。目的になります。で何が整えばこれが実現するんですかっていうのが企画力の発揮のしどころです。いや貯金しないといけないね。で仕事してる人を前提で書いてるから、有給休暇を取らんといかんねえと、パスポートも取らんといかんねえと、他にもいっぱいありますよ。他にも。じゃあ例えばどうですか、これ以外に何か。もう2年後カナダ旅行に行くために成田に立ってますっていう状態を整えようとすると、ここ今貯金と有給休暇とパスポートがありますけど、これ以外に何があったらいいですか。航空チケット手配ね。他には荷物ね。他には宿泊場所ね。他には英語。なるほどね。他には今のままだとねいけない。旅行プランです。旅行プランね。カナダって言ったら、カナダも大きいから、そうね。カナダの中のどこで、そこの地域の中のどことか、そうね。詳細をですね。もう一つはノープランというプランもあるね。行ってから決めるんだっていうこともあっていいし、それはあっていいと。他にはどうですか。これ以外、今出た意見以外。やる気もあってもいいかもわからないね。一緒に行く相手。そうね。一人旅っていうのもあるかもわからないし、友達もいるから。他にはどうですか。洋服とか。洋服ね。準備しとかんとね。あんたこの寒い時期に T シャツみたいな。情報ですか。情報ね。他にはそうだね。健康もそうだね。他にはそうだね。他には多分ねまだ行かれへん。保険もあっていいね。まだ足らんものがある。決定的なもの。楽しみたい心。それもあっていいね。でも肝心なやつが出てこないよまだ。目的もあっていいね。それ以上に肝心なものがまだ出ていい。だから企画倒れになるわけ。足らないから。いつ具体的な日。そうね、それも欲しいね。違う。それは多分チケットと誰かが言ってくれたチケット取った時点でもう日は決まってるから。その前の段階ってことですか。いやその成田の空港に立ってる時に所持品で欲しいものがあるね。所持品欲しいね。もちろんなくても携帯いけるかもしれないけど。 Wi-Fi。もっと大事なもの。ピザカード。マジで。カカードね。だからつまり金がないと。持ってても持ってなくてもいけるんですよね。いけるよ。いけるけど無一文でカナダの空港に着いてというプランで行く人は OK よ。だからお金。答えはお金。所持金がいるじゃん。そういうことか。
いくらか。なるほど。だから企画力で何が大事かっていうと、何が整えばそれが叶うのっていうことを漏れなく抽出できるかどうかにかかってるっていうことです。企画力って。であとはそれぞれ項目を出した後に、じゃあ具体的にどれくらいっていうのを設定するわけですね。目標を決めるわけです。でこれを達成するためにいつから取り組むということですね。じゃあ2年後に行くのにパスポートを来月取りに行こうかってアホかっていう話でしょ。来年でいいじゃんっていう話でしょ。いやまずは貯金違うのっていう話で、手段の中で宝くじって出てくるとアホかっていう話でしょ。当たらんかったらどうするのっていう話でしょ。なので限りなくこの整合性ですね。整合性が取れてるかどうかっていうのはチェックできていれば、あとはやるだけです。なので企画力ってそんなに難しいことはなくって、何が整えばそれが叶うのっていうことです。なので企業だったら売上2倍、3年後に2倍、2倍取ったら2倍なんだということです。2倍にしようと思ったらどうしたらいいのっていう話です。お客さんの数は当然2倍いたらできそうだねと。ね、売上2倍だからお客さんの数2倍でいけそうだね。まあそうすると販売数量も単純に2倍あるといけそうだねとか、いやちょっと待って、今のお取引先の数からすると取引先足らないんじゃないとかね、いうことを決めていくということね。で具体的に手段を決めていくということね。で今気がついた青で手段って書いてあるでしょ。あそこ見ててね。じゃあ目標48万なんだけどね、それってどうやって実現していきますかって手段を考えるでしょ。手段を考えた時に目的に変わるんだよ。今まで手段と思ってたものが目的に変わるんだよ。じゃあ毎月2万円ってどうやったら2万円食べれるの？いや小遣いを5000円減らします、食費から3000円減らしますとかね、というふうに考えた時点で今まで手段だった毎月2万円が目的に変わるんだよ。この関係性ね、よく理解してほしいなと思います。で、じゃあちょっと待ってよ、そもそもそれって体に行くの何のために行くの？何のためっていうフレーズでいくと、また気がついた？今まで目的がカナダに行くことだったんだけど、それって何のためって言った瞬間に、答えが出た瞬間に手段に変わるんだよ。この関係性ね。なので私は会話しながら、あ、今この方どのレベルの段階のお話ししてるの？手段のことを言ってるの？目的のことを言ってるの？気持ちを言ってるの？個人の価値観を言ってるの？って仕分けしながら実は聞いてます。聞くときで一番とんちんかな答えは、いやいやなんか毎月2万円頑張ってるんだけどさ、なんで2万円貯めてんのって言うと、いや貯金するためにもう決めたんだよって言うと会話が成り立つでしょ。だけど一番上のいや癒しを求めるため、意味わからんでしょ。だから何か意見出してよっていう時も実はこんなことが起こるんですよ。いやいや確かにね、誰かと行くっていうの大事だと思うんだけども、やっぱりねリアルにお金を貯める方法論考えないと。である人はここに焦点がいってるかも。この下ね、いや金がなかったらもうそんなん友達に二の次で、ある人は何のためっていうと思い出作りのためだったりするわけですよ。目的が学生時代の友達との思い出作りだったとしたら、いやそれよりね俺たち仲間で行くのが大事だと思うんだよな。もう会話が噛み合わない。
だからこの上下関係をすごく見ていくっていうのは大事だと思う。なので今日のところ、今までのところをおさらいすると、やっぱりモチベーションっていうのは気分とは違って頑張る理由という捉え方をしてもらってもいいんだけど、必要な要素でいうと目的、何のためにそれを僕はやりたいと思ってるのか、で当面の目標はどれぐらいのレベルやればいいのか、でそのレベルに行くためにはどんな行動を起こせばいいのかっていうことがモチベーションにすごく大事ですよっていうことですね。で気分とモチベーションを切り離して考えてほしいということですね。で、自分の存在がやっぱり他人のモチベーションにもいい影響を与えたい、どっちかといえば。だとすると言いたいことはズバッと指摘もするんだけども、感情で怒りたくないねと。怒る時には焦点絞って怒った方がいいよっていうことですね。でそもそも目的なんだったって立ち返ったらいいし、人を引っ張ろうとするとビジョンで引っ張る方がいいですよっていうことですね。でやりがいとか働きがいって誰が感じるの？自分が感じるんです。だから自分でそれを見つける、見出すしかないんですよっていうことですね。でそういうことを踏まえた上で、もう最後の時間ね、これちょっと回してくださいますか。ちょうど人数分ありました。めでたくできました。これ何かっていうとね、人生8大分野って呼んでるんですけど、健康、仕事、経済、家庭、社会、人格、学習、遊びって8大項目を設定して、現時点どういう状況にあるかチェックしましょうということのシートなんですね。でよくよく考えてほしいのはね、モチベーションも自分で作っていく必要があるし、やりがい働きがいも自分で感じる必要があるんだけども、ちょっと小学校とか中学校の運動会みたいなことを思い起こしてほしいんですが、かけっこバーンってピストルが鳴ったら走るでしょ。走りますよね。どっち向いて走るの？ゴール？そのゴールは誰が設置してくれたの？他人やね。言い方変えるとね、あなたの人生のゴール僕が設定していい？いいよ、僕が設定しちゃう。ダメ。だから自分で設定せないからね。だけどよくよく考えてほしいんです。バーンってなるでしょ。ゴール向かうのは分かってるけど、自分今どこに立ってるの？小学校のかけっこは誘導してくれるね。スタートラインまでここへ並びなさい。人生って今どんな立ち位置にいるのかって分からないことが多いんですよ。だから常に明らかにしたいのは目的があってゴールがあって、今どこで、意外と理想は言うけど今の立ち位置を把握してない人がいるんですよ。今の立ち位置を把握してないということはギャップが分からないわけです。ギャップが分かると手が打てるんですよ。だからこれもそうだね。体行く決めたはいいけど貯金ゼロやけどってギャップが分かるから貯めなきゃってなるわけです。そうですね。である人はいやいや現金あるけどっていう人はこれいらんね。そもそもやらなくていいかもしれないのにやってもしょうがないでしょ。だから現状を知るっていうことはこのシートと思ってもらったらいいです。今の皆さんの状態がどういう状態になるかっていうことをね。でこれそれぞれ8つの項目に4つの設問があります。4つの設問で1から5点それぞれの枠の中にありますので、ちょっと右側見てほしいんですね。右側っていうのはここね、この辺見てほしいんです。評価基準は1は意識にない、全く実行していない。2は少しは意識しているけれど、意識してるんだけど実行していない。3は意識には間違いなくあります。でも実行できてないんですよね。4点は意識にあってちょっとはやってます。5点は意識もしているし実行もしっかりやってますよっていう、そういう基準で自己採点してくれますかっていうことなんですよ。
じゃあこれを今自己採点する時間を取りますから、どうぞ始めてください。どこからでもいいです。自己採点しましょう。